はい、皆さんこんにちは、モアマーチャンネルです。今日はですね、ほんとちょっとしたことなんですけれども、水槽の方でちょっと私やらかしたことがありまして、そちらのご報告と南洋ハギさんのご報告になります。あとそれとですね、お知らせというか、今週の水木金ちょっとね忙しいので動画出せないと思います。また今日ですね、月火出す予定なので、また来週の月曜日から動画を出そうと思うので、水木金、土日はね基本的お休みですけど、平日水木金お休みしようと思います。すいません。はい、こちらの水槽で私がやらかしてしまったことがあります。はい、それはこちらの緑石コーナーなんですけれども、生姜は以前ね接触して発火させちゃったんですけど、この真ん中の緑石、後ろの緑石が倒されてて接触してて一部発火してしまいました。ちょっとねこの映像じゃ見づらいので、またスマホをドボンして映像を見ていきたいと思います。ちょっと見えづらいんですけれども、こちらの緑石コーナーですね、こちらの生姜がですね、以前レイアウト変更前に接触し発火しちゃったものです。で、今ね一瞬映ったんですけれども、この左の緑石が後ろのハイマツかな、あれが倒されて接触して一部発火しました。ちょっとねまたガムテープでね、防水ケースにマクロレンズをつけて、ちょっと水槽内を撮っていこうと思います。流れ花とねタコ足ブルンブルンですね。で、この後ほどまた先ほどの緑石移していきたいと思います。はい、こちらですね。こちらは生姜ですね。この苔がついてる部分が発火してね、苔まみれになっている状態です。そしてこちらも一部苔がついているのがわかると思いますが、後ろのね、緑石倒されちゃってね、立浪先輩かな?倒されちゃってね、接触してたんですよ。早く気づけばよかったんですけどね。倒れてきたのはこの後ろじゃなくて、これですね。これが倒れてたんですよ。もじゃもじゃですね。でもこの緑石成長してフラグの下の方から枝が生えてきました。
いや、結構残念ですね。でも進行とかはしてないので、この部分だけですね。まだ良かったです。海中だとね、ピントが合わしづらいですね。ブレちゃってます。はい、こちらがね、以前この間白癬病になって、まあ、翌日には回復したんですけれども、南洋ハギです。綺麗にね、消えてますね。とてもね、餌の食いつきもよく元気ですね。いやー、一時はちょっと焦りましたけど、大丈夫そうです。よかったです。まあ、それではこの辺で、水木金お休みさせていただきます。また来週の月曜日、明日は動画出しますので、来週の月曜日よろしくお願いいたします。それではチャンネル登録、高評価、低評価、コメント、リクエスト、何でもお待ちしております。ご視聴ありがとうございました。